嬉しい。幸せよ。いいわね、ああいうの。秋春もああいうことしてみたい？なんだよ、また俺を引っ掛けるつもりか。もうまたあんなこと皆さんが怖い顔。じゃあもしかして私たちの分しかポップコーンからしてこないことを思われてるんですね。ポップコーン程度で怒ったりなどしませんわ。というかそもそも。そう、別に怒ってなどいませんわ。あの二人がただイチャついてるだけのこと、それを私は見ているだけ。怒る理由など何もありませんわ。それなのにですが風邪をひいてしまいますし。あなたたちは公共の場で何をしてますの？お客様、なんなんださっきから騒がしいな。ほっときましょう。今は私とデートね。全然大丈夫。暑い。面白かった。じゃあ次は買い物ね。ほら早く。おいったく。なぜ私まで説教を受けなければなりませんの？すみません。キャットセルリアさんは同じ学校の同級生でよく知ってますけど、今日は無関係ですと説明したんですけど。全てその説明のせいですわ。まったくもう。あら、言ってしまいましたね。なぜあんなにイライラなさってたんでしょう。さあ、ね、今度はここですわね。おお、そこの立派すぎるドリルはセルニアではないか。誰がドリルですか。これは髪の毛回ったり花を取ったりなどできませんわ。回っておるぞ、ギュルギュルと。すごく回ってる。こんなところでどんな顔して待ってりゃいいんだよ。ちゃんとそこにいてよね。分かってるよ。だいぶ困ってるようですわね。いい気味ですわ。ほう、このワンピースはマジカルディーバが第22話で着ていた衣装とそっくりじゃん。どれどれほれ。ああ、ほんとだ、かわいい。秋春、なんだよ。ちょっと来て。ねえ、どっちがいいかな。どっちでもいいよ。あともみ様なら何着ても似合うんではないかと。ありがとう。でもちゃんと見て選んで。ほらこっち。ちょっといけませんわ。こっちに来てしまいます。これピナちゃんに似合う。じゃあそこで待ってて。着てみるから。こんなところで待つのか。デートデート。あ、それとも一緒に試着室入る？何言ってんだ。早く着替えろ。はーい。あんな顔をして嫌なら立ち去ればいいんですわ。ちょっとからかいすぎたかな。でもまあこんなもんか。セルニアは強引じゃのう。まあせっかくの試着室じゃ着てみようかな。まあこれはこれで良いのではないか。人の思考は様々じゃ。大きい胸が好きなものもおれば小さい胸が好きなものもおる。気に病むことはないぞ。ピナちゃん、ミミナは別に気にしてなんか。じゃがもしどうしても大きくしたいのならばわらわが協力してやろうではないか。
して飲むと大きくなると楓から借りた同人誌に書いてあったのじゃ。何やってんだ隣の客は。お客様、まったくもうあの二人は。楽しかった。いっぱい買っちゃった。買いすぎだろ。しかも俺が全部持つのかよ。秋晴は獣医科の生徒。これも執事になるための修行みたいなものだと思えばいいじゃない。なんだその都合のいい解釈は。さあ次行こう。なぜまた私まで説教を。すまんの。保護者を呼べと言われてもまさか大使館から職員を呼ぶわけにもいかぬ。本来なら一番年上のミミナがその任を担うべきじゃが。あの店員さんひどいよ。ミミナのこと一番年下だと思ってるんだもん。もうセリニア、お主の番じゃぞ。ほら秋春、笑って。かわいい。秋春、これ取って。はいはい。あんなもの買ってしまえばいいでしょうに。分かっておらぬの。ゲームでゲットするからこそ面白いのではないか。それはそうかもしれませんが。ほら頑張って。それにしてもお主のドリル意外に重たいな。あれ最近出たばっかりのゲームだよ。何を。早速やってみるか。セルニアもどうじゃ。結構です。頑張ります。ほらよ。じゃあ行こうか。もう少し買いたいものがあるし。まだ買うのかよ。当然。ちゃんと最後まで付き合ってよね。どこまで行くんだよ。この程度のゲーム、子供の遊び当然ですわ。そんな。私の今日一日は一体。どうしたんじゃ。